こんにちは、南部健三です。新年明けましておめでとうございます。見てくださっている視聴者の方からちょっと健三テンション上げろという声をいただいたので、今年は書かれてたね今年はもう少しテンション上げて話していきたいと思います。2021年が始まって約2週間経ったんですけど、お互いどんな状況かっていうのを約10分間ぐらいで話していきたいと思います。それでは今日も水木よろしくお願いします。お願いします。皆さん明けましておめでとうございます。いや俺もね、去年のね2020年、南部テンション低いなと思ってたんだよね。これはね、絶対にね、ちょっとテンション上がった南部を今年はね、俺は届けなくちゃいけないとね、一つ決めて、この1年この YouTube やっていこうかなって思ってます。それが第一目標かな。いや、マジで。視聴者さんの見たことない南部を、お届けできるように頑張っていきたいと思います。ちょ、引き出してよ、俺のこと頼むから。いやいやいや、お前心開けよ、ちゃんと。開くのに時間かかるからさ、これね、一応ね、聞いてる人分かってほしいんですけど、南部一応楽しくやってるんですけど、すごい低くね、聞こえてるっていう、この昔からこの、なんだろうな、もったいないとこなんですよね、これね。すいません、ちょっと余談でしたね。2021年、どうしよっか、今年はかなり活動的に行きたいなって、まあ、やろうとね、2人で話してるんだけど、ちょっと具体的に？そうだね、まあ、まず、2人で1月スタートした時から、まあ、商品展開していこうかって話で、まあ、去年から進めてたじゃん。そう、それが実際1月になって、なんかちょっとストップしてる感じだったよね。そうなんですよね。なんか、まあ俺もさ、メイドインタイランドでさ、商品作って、日本に商品を持ってくっていうのでさ、タイと日本をつなげたいっていう意味も含めてさ、始めたんだけど、はい。一緒にやってるさ、まあ仲間というか、パートナーがさ、タイ人なの。そう、だからさ、タイ人と俺が、こういうやりとりしながら、商品作って、でそれをオーダーして、でチェックしてっていう作業を繰り返してるんだけど、なるほどなるほど、まあ、一番の原因は俺のことを担当してくれてた人が、いつの間にかその会社を辞めててマジか、飛んだそうで、なぜかそれを俺にも言わず、受け継ぎもせず、で普通に俺とやり取りしてて、でも向こうからすると南部を見て新しい社員の人たちは誰だお前はと。え、そう、そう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 。で、俺は商品届くのも遅いし、なんかこう空気ちょっと変わってきたなと思って、俺頼んでオーダーしてある試作品が、なかなか届かないから、どうなってるのって言ったら、いや、実は俺、会社辞めたんだよね、みたいな。うわ、あ、その人とはまだ連絡は取れると。そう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 。はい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 、はい、じゃあ受け継いでくれてるみたいな話を聞いたら、いや、まだ言ってないみたいな。おっと、そうだから、ずーっと積み重ねてきてたものがほぼゼロからに戻っちゃって、お、あ、そういうことか。そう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 。で、新しく作りたい品を、俺がオーダーしたんだけど、まあその人と初めてこう一緒に仕事したから、はいはいはい、俺がここにワッペンつけて、 ここにロゴつけてとかさ、この部分は刺繍にして、この部分は、プリントにしてとか、いろいろオーダーしたんだけど、多分俺がいろいろ細かくは、発注しすぎちゃって、全然頼んでないところに刺繍がついてきちゃったりとか。ああ、そっか。やっぱそういうのあるんだな。そうなんだよね。大きさが全然違ったりとか、やっぱ言葉の問題もあるからさ。そういうので、やっぱそれを俺が納得してないものをじゃあ商品にして売り出すっていうのも俺は絶対嫌だから。まあそういうのでまたゼロから戻ってとか。なるほど。そういうので、かなり時間かかっちゃって。で、プラスアルファ、やっぱ、タイもさ、コロナの影響で、それぞれの会社がさ、ちょっとこう、ダメージ受けてるから、まあ例年より少しこう、対応が遅くなっちゃったりしてる部分もあって、今少しね、思うように進んでないっていう感じなんだけどね。なるほどね、でも、物自体はすごくいいんだよね。そうだね。俺は、まあ、基本的に俺が着て、着たいものというか、を基準に作ってるから。
うんうんうん、俺はいいなと思うものは作ってると思う、うんうん、まあそうだよね、まあ、ずっとそういう、スポーツウェアとかは南部は着てきたわけだけど、うん、その中でちゃんと自分がこれっていうのは品質はねもうしっかりしてることをお約束して、うん、もう少しちょっと待ってもらう感じだよね、うん、そうだね、うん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 、楽しみだ、あまあでもその分俺に関しては本当学ぶことも多いしさ、うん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 、やっぱ日本人同士じゃなくてその違う国で違う人と仕事するっていう難しさも感じるけど、そっかサッカーじゃなくね、そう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 、うんうん、でその分なんかこう発見もあるしさ、うんうんうん、なんかいろんな新しいことが見つかって楽しくできてるから俺はね、うんうん、そうだからまあすごくまあポジティブなんだけどさ、なるほどね、うん、いやいいね、ちょっとそういうところもじゃあ目を向けていく2021年、そうだから本当にトライアンドエラーであの、うんうん、成長というか進んでいく感じになるだろうね、うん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 、うん、いや面白いと思う、なんか南部が、サッカー以外のところでそういう風に真剣にやってるのはすごく興味があるし、うん、うん、かなり楽しみだなって、一緒にやりたいなっていうのはかなりワクワクしてます一緒にやろうよだからなあ、うん、面白い、まあちょっと俺の話でいくと今はまだ横浜にジェラート屋さんが1店舗持ってるだけだけど、うんうんうん、とそこのジェラート屋さんも、まあ、駅直結でねかなりいい場所にはあるんだけど、うん、ちょっとコロナの影響でやっぱり人が少ない状況にはある、うん、だけど、そのジェラート屋さん自体かなり俺も自信持ってやってるジェラート屋さんだから、うん、なんかそこも一緒にひっくるめて南部とこうね、持ってけたら面白いかな、うん、そうだね、俺は、うん、絶対オールグッドストアをタイにもう店舗出したわけ、うん、はいはい、そうオールグッドストアって言うんですよ、あのうちのジェラートのお店が、そうだよね、砂糖を使ってなくてボタニカルで、うんうん、なおかつビーガンも対応してて、うん、で素材 の味とか香りもた、楽しめて、うん、で見た目も可愛らしいというか、そうそうそう、誰でもキャッチーな、そうそうそういうのがあるじゃん、売ってるじゃん、うんうん、そうだから俺はやっぱそのタイのハーブを使った商品とかもさ、うん、作ってさ、いい、ね、うん、こっちに絶対店舗を出したいから、うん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 、まあそこはお互いさまた今後こういう風に少しでも協力できるとかしていきながら二人で、そうだね、楽しみだね、まあ、二人でというかね、いろんな人をこう巻き込むっていうかさ、うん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 、2人だけじゃなくていろんなこう協力してくれる人だったり、うん、いろんな人が手助けしてもらわなきゃいけないから、うんうんうん、そういう巻き込めるような環境を俺らが作っていけるようにね、ちょっと頑張っていきたいね、うん、そうだね、もうぜひ今こうやって聞いてくれる人はもうみんなつながれる可能性を持ってるからね、そうだね、なんかインスタとかもやってるからそっちに連絡とかもらえれば、そうだね、日本はには僕がいるので、あの横浜東京にはいるので、うん、ぜひ南部を介してでも連絡もらえるとありがたい、うんうん、そうだよね、本当にでもこういう風にさ数少ないけど聞いてくれたりした応援してくれてる人がいるわけだから、うんうん、だからそういう人たちともさこれをきっかけにつながれていけたらいいよね、そうそうそう、本当に本当にそう思う、もうそこはかなり活動的にね、うんうん、南部の知り合い、俺は知らないけど南部の知り合いですファンですとかっていう人は、うん、もうぜひ連絡とか来てもらえれば、うん、しっかりコンタクト取って、うん、ね、いろいろ新しい話できるとすごい面白いことが生まれるなって思ってるから、そうだね、うんうん、うん、ぜひぜひ連絡ください、南部のインスタ、俺もその自分のインスタも持ってるし、そのお前と俺でそのブランドのさ、うん、インスタも最近始めたじゃん、そうそうそう、うん、であとそのお前のジェラディアさんのさオールグッドスターのインスタもあるからさ、はい、 あ、うん、あと俺のちょっと個人インスタも作ります、皆さん、よかったら、そうだね、うんうん、だからそれもじゃああれだね、 YouTube の下のところに載せればいいか、そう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 、載せとく載せとく、オッケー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 、載せとくわ、じゃあ一旦今年はうんこんな感じ、一発目はまあいいんじゃない、そうだね、元気いく行きましょうっていうことで、元気よく南部くんを南部くん自身が元気になることと南部くんを元気にさせることをまず目標にして2021やっ
行きましょうか。そうですね、よろしくお願いします。よろしくお願いします。オッケー、じゃあ今日はこの辺で終わりにします、うん、はーい、ありがとうございました。ありがとうございます。